ホース負けたらアプローチできるだろう。大変だって聞いてやるよ。どこに行ってんだ。この間買ったホースじゃないよな。この間。あー、やめて引っかかった。ああ、やっと外れましたね。外れた。もう待機そう。こいつも錆びとりますな。うわ、やばそうだね。でもプラスチックだからあれじゃないか。ちょっと時間置くか。うわ、硬いな。あれなべそう。貝のネジねえよな。この細いの。熱い。もっと強く叩いてバンって。回してみようか。
ああ、ダメだ。目処がつきましたね。今度入れるのがでやらいことじゃないか。あだっただ、腰痛いわ。よいしょ。熱っ。入るかい？よいしょー。あ、ラジエーター穴開けたら大変だわ。
かね。ちょっと待ってください。今ラジエーターに引っかかっちゃってる。お、あったじゃん。いた。どこが上か回転させてる感じじゃない？いや、このままです。そのまま？はい。よし。もうちょい。今上に行けないか。どこが当たってる？ラジエーターのパイプがパイプ？奥に行かないような。こっちのシャフトが当たってるんだよ。こっちのシャフト。シャフトに当たってるの。そう、これ押し込んでできないか。ちょっと待ってくださいね。どうすまず上に押し出さんとダメだな。赤のとこ今どこが当たってる？シャフトとこっちが問題だな、こっち。どっかどうだったっけか。向こう側にやらんのか。あっちにやらんか。あ、今のへっこんでるところだから逆にまっすぐデコがあるところ。一旦これでいけるかな。もう一回回して、もう少し回して。これでいけるか。そうするとまずは突っ込んでからここで回します。回した方がいいんじゃないか。これかかってんだよな。もっと上に行くなんだけど。よし。これで上に行けないか。これな。ラジエーターがガリガリしちゃう。これだと上下が真逆なんですけどね。だから一旦上に持ってきてから入れてから回そうや。
にかかるからさ、上に持ってきてくれ。ああ、なんでヘッドに出たここが。だからこれじゃいかんわ。これじゃいかん。ここ連鎖して。これだったらいくわ。またかかってるでしょ。シャフトに引っかかってますね。あ、結構出るところじゃないさ。もうちょっとこっちに開けるところに回して。回らない。回らん。うん。これでいけんか。あ、いかんな。こっちだったらな。そういえばさっきそんな回転させてないよな。ちょこっとだけ。あ、これでいかんか。あ、いきそう。うん。いきそうですね。もうちょい力入れてよし。よしよし。なんかまだもうちょい。叩いたらいかんぞ向こうに。よっしゃ。よっしゃ。うん。上下を行く。ラジエーターの開けたら大変だが。どこか上。お、あったじゃん。どこが上か回転させていかんじゃない。いや、このままです。そのまま。はい。
真上に行けないか。どこが当たってる？ラジエーターのパイプが。パイプ？奥に行かないように。いや、こっちのシャフトが当たってるんだよ。こっちのシャフト。シャフトに当たってるな。そう、これ押し込んでできないか。うん？いかんな。ちょっと待ってくださいね。まず上に押し出さんとダメだな。あきらのところ今どこが当たってる？行きそうだけど、こっちが問題だな。こっちどっか向こう側に寄らんのか。あっちには寄らんか。あ、今のへっこんでるところだろ。逆に回してデコがあるところ。一旦とこれでいいかな。もう一回回して、もう少し回してこれでいけんか。そうするとまずは突っ込んでからここでも回した方がいいんじゃないか。あ、行きそうですね。もうちょい力入れて押してみ。よし。よいしょ。いかんか、まだ。もうちょい。叩いたらいかんか、向こうに。よっしゃ。位置的に合ってるわ。なってます。よっしゃ。じゃあどうするか。下から下のポッチをはめ込んでから上ボルトです。下入るか。はい、入りました。おお。じゃあこっち閉めような、軽く。あれやめろこれ。